割とこう分厚めなこうザ・ニットとかザ・冬みたいなすっごい分厚めなねニットを着ることが多くて、なんかこういう薄めのね薄めのトップスみたいなのをね着るっていうよりかはもうただただザ・ニットみたいなモコモコみたいなやつを着ることが多かったんです例年で。分厚めなニットの方が好きだったんですけど、こういう薄手のものをなんか数年ぶりに着てみたんですよ。そしたらなんか薄手のなニットじゃないけどなんて言うんだろうか、こういう薄手のやつってあめっちゃなんていうの動きやすいし着心地いいし、あ最高じゃんって気づいたんですよそれから私このちょっと薄めのこういうなんて言うんだろうか、こういうのばっかり最近着ちゃって、まだ今年はザ・ニットみたいな、もうザ・冬ですみたいなのはまだ着てないんですよ帰って。でもねもうそろそろ本格的に暑くなっちゃうのでザ・ニットみたいなのを着なきゃいけなくなると思うんですけど、まあねちょっと最近あこれ着るのもありじゃんって思えたのでこういうのばっかり着ています。はい、こんばんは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 です。そう髪めっちゃ伸びたんですよ。えそろそろ暑くなるって言った寒くなるって言ったつもり、あれ日本語間違えた、寒くなるですね、暑くなるです、ん？ん？寒くなるか、ん？寒くなるですね、暑くなる、ん？寒くなる、寒くなるですね、寒くなるか、なんか分かんなくなっちゃった、寒く、暑い、寒い、ほんと暑くなるって言った、寒くなるです。ちょっと今お部屋の暖房めちゃくちゃ暑くしちゃって、めちゃくちゃ暑くなっちゃって、それで今自分が暑いのでそれで暑くなるって言っちゃった気がする。寒くなるですね、だって寒いもん、もうモコモコのコートなきゃ生きていけないぐらい寒い、寒いですよ。そう髪の毛ね長くなったんです、暖房ねめっちゃ弱めました今、だから静かです。暖房遊びに来たよ、ありがとうございます、お疲れ様です、お疲れ様です。なんかね一回ちょっとあったかくしようと思って配信前に、そしたらめちゃくちゃ暑くなっちゃって、そうなんです。あみんな見てくれましたか、あのただいま発売中の今月の断層、断層見ました、本気のついに世に出てしまったかという、まだ見てない方はねぜひオフィシャルサイトから見てほしいんですけど、あの結構ねなんかがっつりやってること可愛らしい感じのことをめちゃくちゃその分かれてたんですけど、なんか私はなんか人生で一回ガチでなんかやってみたいなと思ってて、本当ならねカツラとかかぶってまでやってみたかったんですけど、ちょっと人生で一回やってみたかったので生写真でまさかねいろんな皆さんに見ていただく形になるとは思ってなかったんですけど、がっつりノリノリでね、まあ生写真結構ね撮って、化粧とかもめちゃくちゃ女の子メイクをしてたので、なんかこんなギラギラつけてっちゃダメだなと思って、ちょっと男性っぽくアイシャドウとかも落として、チークとかももう一回落として、でちょっとマットにしたりとか、まつげめちゃくちゃ上げてたんですよ、もうバンバンって。だからなんかあのホットビューラーっていうのがあって、あのいつも上げるんですけど、下げるためにめちゃくちゃ下からこうや上からかこうやって下げてて、とにかくなんだろうな男性っぽくなれるように全力でやってたんですよ。でいろいろやりすぎて、メイクさんともずっとやってて、眉毛とかもなんか細くした方がいいのかなとかいろいろ考えていろいろやって、めちゃくちゃめちゃくちゃ本気でやりすぎて、ノリノリでやりすぎた結果があれなので、
まあ楽しんでいただけたらいいんじゃないでしょうか。はい、面白いっていうか面白いよね。面白かったらそんな面白いって思ってもらえたら、はい、そんな感じです。指名したくなりました。あら、なんか私も初めて分かんなくて、男性の立ち方とかなんかこう手の大きいなんていうの、手のさどこにさ手をやったら男の子らしくなるのかとかさ、なんかもう襟どうなってんのかとか、なんかもう全然分かんなくてなんかでも面白くてノリノリでやってましたね。めっちゃ面白いでしょね。え、角もめちゃくちゃなんか角は綺麗って感じだよね。綺麗って感じ。こんばんは今回のダンス生写真発案者は分かりません。誰か分かんないけど、誰なんでしょうか。スタッフさんとかじゃないのかな。分かりません。それは私たちは意見出してないので分かんないです。ねえ、でもめっちゃ面白かった。ほんとやってみたかったから。でどうやったら髪の毛短く見えるかなとか、もう全力でやったのでお見逃しなくです。もう一生に一度。こんばんは。壁ドンしてほしい。こんばんは。実は男性のメンバーがいたりしていません本気が見れた。なんかね、本気でやった方がいいじゃないですか、なんかどうせならでやりました。メンバーからはね、なんか結構反応をもらいましたね。どうなんだろう、私は男顔なのかしら、わかんないけど面白かったですね、はい、なかなかない経験をさせてもらいました。そらそうよ、面白かったですね。でもなんかみんなのを改めて見るとめっちゃ面白かった。なんかなんだろうな、メンバーだってわかるけど別人みたいな感じで、なんか見るのが楽しくて私も見ちゃいました。なんかね、私の顔は薄いのか濃いのかわかんなくて、私はそんな全然濃くないと思ってるんですけど、薄すぎてもないみたいなこと言われるから、濃いのかな薄いのかなっていつも悩みます。どうなんだろう。ねえ、ノエちゃんはもう最高、ほんと最高だった。なんか私がその生写真撮影してる時めちゃくちゃ大爆笑しながらずっと写真撮ってて、すっごい爆笑されてました、私ノエちゃんにもそれでみはるも笑っちゃいましたね。濃い方なんだ。ほんと面白い、みんな最高だった。ほんと笑ってた。なんか本気の人たちのなんていうの、本気度が最高すぎてめっちゃ笑ってました。私もなんか面白くなってきちゃって、みんながみんななんか女の子だったのに急にダンスをし始めて、なんかみんなそれなりにちゃんとさかっこよくすごいパキってなってるから、それがなんかギャップがすごすぎて、なんか数分前とのギャップで面白くなっちゃって、私もずっと笑ってました。なんか面白くてすごいすごいと思って、いや楽しかったですね。なんだかでも結構メンバー男側の人多い気がするけどな、そんな気がします。あれ、なんで前髪君そっち向いてるんだい。おーい、
あれあれ、くっつかないで。はい。こっちも、はい、治りました。いい子でしょね。確かに愛は男顔かもしれない。そうかもね、キリッとしてるから。でも一生やんないと思います。だからあの見納めで、なかなかねスーツまでビシッと決めてっていうのはねなかなかできないから、見納めです。あおちゃん、あおちゃんも、あおちゃんそうなのかな。さらちゃん、あーさらも男顔かもしれんね。指がマジで好きです。本当？指？もう爪切っちゃったからめちゃくちゃ爪が短いんですよ今。取っちゃったんですね、ネイル。ネイル取っちゃったのよ。そう、貴重貴重。トイレはみんなキリッとしてる。確かにね、七子を筆頭に結構ちゃんと各パーツがパキッてしてる人が多いかもしれません。カードかっこよかったね。なんかメイクさんが本当に私の前日かな、カードが撮影してたのが、それで会ってはなかったんだけど、カードがすごすぎた、かっこすぎた、かっこよすぎたって聞いて、それでそう、どんななんだろうと思って写真見せてもらって、めちゃくちゃかっこよくて、サーヤもかっこよかった。みんなノリノリなのが面白かった。本当にこんばんは。話めちゃくちゃ変わるんですけど、あれ見れました？皆既月食みたいな。あと最近流星群なんか流れるみたいなニュース見てて、見れた人いるのかな、見れた人いるのかな。ニャーニャーかっこよくてイメージが、確かにニャーニャーもかっこよかったね。配信するようなメールが届いた。あら、ごめんなさい、遅かったね。見えた？嘘、いいな、ちゃんと見れた方。見れなかったよ。雨降ってきた？東京はなんとか見れた。いや、いいな。なんかさ、こうニュースでやってくれるじゃないですか、今日は皆既月食ですよとか、流星群がああですよこうですよとか。でもなんか私、夜空見上げても見れないことが多いんだよな。でも最近雨がさ降ってさ、パッて止むとさ虹が見えたりするので、それが嬉しいなって。流星群ね、皆さんって流れ星見たことあるのかな。なんかね、最近ね、なんか海外の絶景スポットみたいなのをね検索するのにハマってて、なんかめちゃくちゃ流れ星がとかオーロラが綺麗に見える国ってあるじゃない。一回行ってみたいなって思ったんだけど、絶対寒いだろうなって思って、じゃあ日本でいいかなって思い始めたですよ。オーロラって見てみたいな、人生で一回って思う。綺麗だよねきっと。全力で暖かい格好しなきゃいけないけど、昔キャンプしてた時一晩で何十個見たことある。うわ、すごい、それはすごい、それはすごいですね。流れ星ってなかなか見れないよね。見たいな。でも私あのガールズセレクションの撮影でさ
都を行かせていただいたじゃないですか。その時の星空が本当に一生忘れられなくて、もうずっとね幸せだったなって、なんか目つぶればねその風景がこうパーって浮かんできて、写真とかね何回も見返しちゃうぐらい綺麗だったなって今でも思いますね。かえりちゃんもノエもめっちゃ素敵だったね。よかったね。もうまた行きたいんですよ、沖縄も宮古も。沖縄に行きたいですね。なんかわかんないけど、宮古島にさ行かせていただいてからさ、あの沖縄フェアとか時々いろんなとこでやってるじゃない。そしたらさ絶対寄っちゃうようになってさ、もうなんか沖縄愛がこうさずっとあってさ、いつも見ちゃう、あ沖縄フェアしてるとかさ、宮古そばとかさ、あの沖縄のソーキそばとか、ソーキそばとか売ってるとさ買っちゃうんだよね。本当にもう虜になっちゃって、あとジーマーミー豆腐とかなんかね、食べてから美味しさにさまたこうビビビってなって買っちゃうようになりました。はい、沖縄の良さはね、宮古島の良さをたくさん知ってしまいました。そして遅れながらもなるみはるついにモモネタの写真集ゲットしました。買ってきました、見たいと思います。本屋さんに行ってねやっとゲットしてきたんですよ、モモネタの写真集やったー。てか本人にねゲットしたよってまだ連絡してないんですけど、モモネタちょっと開けれないんだけど、あれ開けれないぞ。やっとゲットしたんですよ。結構ねコンサート前とかコンサートでさバッタバッタしてて全然本屋さん行けてなくて、やっとの思いでゲットしましたよね。え、そう卒業しちゃうんだよモモネタ。え、私もハガキ出そうかな、もう遅いのか、あまだいける、ハガキ出そうかな。モモネちゃんのメッセージ入りポストカードが抽選で100名様に届きますだって。え、私も出そうかな、どうしよう、職業なんて書く、 NGT48 って書けばいいか、公文社さん、ありかな、出してみようかな、ダメか、どう、いいかな、いいかな、さあ、見ていきましょうか。いやー本当にずっと欲しかったんですよ、早く。やばい、びっくりしてた、おおろろろろろ、表紙外しちゃったよ、おろろろろ、びっくりしちゃった、大人のモモネちゃんがびっくりしちゃった、おろろろって言っちゃった。見てみよう、あらかわいいモモネちゃん。なんかさモモネちゃんってさ、あの全力でなんて言うんだろう、全人類が彼女にしたいって感じの女の子で、本当に出会えてよかったって思って、私はフォーテイトタイムズさんに感謝。かわいいよね、本当にかわいい。一回モモネタになってみたい人生だった。かわいい、あらかわいい、本当にモモネタ、女の子じゃない、わかる、なんて言うんだろう、あの NGT にはいないタイプというか、
私もモモネタにさ会った時に初めてのタイプの人類と言われたんだけど、私もモモネタに会った時初めてのタイプの子だけどめっちゃ可愛い女の子、女の子だと思ってて、本当に可愛いんだよ。なんかもう一緒にいるだけで多分世の皆さん本当にもうズキュンってなっちゃうって思ってる。私ですらズキュンってなったもん。あれ、田辺先生がいらっしゃったと。田辺先生、今モモネタの写真集を見てニヤニヤしてるところです。いやー、美味しそうだな海鮮丼。かわいいよ、本当にかわいい。かわいいよな、何この、やだ私この標識になりたい。かわいい。しかもさ、なんか黒髪ロングっていうのがまたいいよね。いいよね。やっと変えたモモネタの写真集見てます。ねえ、かわいいよね、本当にかわいい。なんだこのうるうるの表情はと思う。本当にかわいい、本当にかわいいのよな。しかもピンクが似合うのよ。ねえ、かわいいよね。こんなピンク似合う女の子って最高だと思う。こんばんは。発言が違う。予想ですよ。かわいいのよ。そう、買ったよ。あら、歯磨きしてるモモネタもかわいいこと。かわいいな。あら、本当にかわいいよね。かわいいモモネタ。モモネタの二重幅が好きなんですよね。なんか人の私二重幅を見るのが好きで、好きな二重幅がモモネタの二重幅。なぜか絶対ある歯磨き、いや、それ思いました。なんで、でもさ、あ、でもさって言っちゃうし、ごめんなさい。あまりにもあのテンション上がっちゃって。でも歯磨きしてる女の子って可愛いなって改めて思いましたよね、田辺先生。すいません、でもさとか、なんかすいません、口が滑ってしまいました。可愛い、なんでですかね。確かになぜかありますよね。あら、大人っぽい。寒そう、海寒そう。寒くなかったのかな。めちゃくちゃ寒そうだけど寒くなかったのかな。ザ彼女感だよ。だってお家にさ帰ってこんな可愛い子がいたらもうね、幸せだよね。本当に綺麗だよな、モモネタンって。え、このモモネタンめっちゃ可愛いんですけど、浴衣姿のモモネタン、横顔も美人だこと。本当に可愛い。あ、初夏だったからそんな寒くなかった、よかった。なんか彼女だよね、みんなの彼女だよね、彼女だよね、みんなの彼女だ。うん、ごめんね、前髪が気になっちゃった。綺麗だこと。表情がお上手よね、モモネタンって。本当に大人っぽい表情から可愛い表情まで上手だなって思っていつも見ております。
顔面国宝、本当にかわいいな。なんで女の子のちょっとなんて言うんだろうな、うつむき加減とか、うつむいてるこっから撮る写真ってこんな可愛いんだろうか。あ、やばいやばい、なんか表紙が落ちた、危ない危ない危ない。もうなんでこんな可愛いの、本当に。なんで、どうして、どうしたらモモネタみたいになれるわけ。かわいい、かわいいんだけど、彼女にしたい、彼女にしたい、したい、本当にかわいい。あ、やった、なんかついてきた、ないないない、あ、ポスターついてきた、やったやった、ついちゃった、やった、もまねさんとついちゃった、やったやった。え、これみんなについてきてるのかな、え、みんなついてきてるやつだよね、なにこれ、え、なになに、偶然とかじゃないやつ、みんなついてきてるの、え、みんなついてきてないの、え、なに、偶然、どういうこと、どういうこと、あ、特別付録じゃん、え、やった、なかったけど、特別付録って書いてあった、やった、しゃ、めっちゃ嬉しいんだけど、嬉しい嬉しい、ちょっとあの、もう片方は大人の百音ちゃんが写ってるから、ちょっと隠しておくね、あ、ちょっと見えない、見えない見えない、反射しちゃってる、かわいい、あ、ついちゃった、やった、めっちゃ嬉しいんだけど、モモネタンゲット。やった、え、めっちゃ嬉しかったんだけど、やった、いいことあった、いやー、昨日虹見たからかな、あら、かわいい、あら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 、みんな、なんだろう、モモネタの写真集の真ん中、真ん中より右よりぐらいのページのとこにモモネタの顔がドーンってあるんだけど、モモネタのこのお顔とさ並べて撮ったらもうツーショットっていうことじゃない、ねえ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 、入る、いいよな本当に。あ、これこれか、超かわいい、本当にかわいい、あ、なにこの子が、めっちゃかわいい、めっちゃかわいい。あと、あの、私、あのさよならクロールの MV のみんなお花の柄、お花がいっぱいついた水着着てお花がいっぱい浮いてるプールで遊んでるっていうシーンがあるじゃないですか、あれがめちゃくちゃ大好きで、あれがめちゃくちゃ好きなんですよ、あのザ夢の世界っていうか、お花と女の子って最高だなみたいな、あれが好きなんですけど、モモネタの写真集にね、あの白いお花が浮いてて、そのプールでお花つけて遊んでるみたいなとこがあって、もうそれが超可愛い、これはやばい、私はお花つけてるモモネタの2ページ目のちょっとあざとももねたんの顔が大好きです、かわいいです、めっちゃかわいい、ほんとかわいいな、かわいい、かわいいでやんす、なんかめっちゃジャンプしてる、がかわいい、ほんとかわいい、
桃ネタだから桃を食べてるのね。可愛い、桃食べてるよ。桃ネタ、桃ネタが桃食べてる。あ、可愛い。ドレスも、ドレスも可愛いわ。お姫様じゃん、私たちのお姫様ね。このね、ローラースケートの写真もさ、なんか SNS に載ってたじゃない。可愛い。やっぱモモネタンと言ったらツインテールだよね。こんなにツインテール似合う女の子ってさ、なかなかいないと思う。可愛い、とにかく可愛い。モモネタンだからこそ着こなせるこの衣装ね。はい、最高です。アイドルとシャボン玉、ツインテールとシャボン玉、最高ですと思ったら大人っぽいモモネタン。はあ、もうこれは大人っぽいですね。すごいね、こんな可愛いのにさ、大人っぽい表情もできちゃうってさ、天才なのっていう、天才なのっていう、天才なのっていうか、イルカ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 がいるよ、イルカが出てきたよ、イルカがいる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 、めっちゃ可愛いんだけど。何？どういうこと？究極のコラボレーション。私はね、白イルカに会いたいんですよ。すごい、めちゃくちゃイルカと一緒にいるよ、モモネタン。可愛い、可愛い。白イルカに私会いたい。かわいい、本当に。マジでかわいいな。なんてかわいいんでしょうか。わっ、あら、かわいい。ヒストリーまでついてるよ。モモネタのちっちゃい頃か。読みますね。モモネタの写真集、あ、前髪、あ、前髪、写真集を見る回。あ、そう、今ねめちゃくちゃ見てるね、最愛っていうドラマ今日入るんですけど、録画してあります。見なきゃ。ヒストリー見るからちょっと待っててね。どうしよう、止まる配信。ちょっと喋りながら見ればいいか。ダンスが大好きだったなって。ねー、かわいい。ちょっと待って、ちゃんと読む。じゃん、本当にかわいい、かわいい、かわいいな。すごーい。へー、すごいな、かわいいな、かわいい、めっちゃかわいいんだけど、どうしたらいい。本人に言わなきゃ、かわいすぎたって。ツーショット会えてないから、最近最高でした。もう可愛かった、本当に可愛かった、全力で可愛かった。可愛いな、うるうるすぎて可愛い、本当に可愛い。皆さんもこうやってさ、
こうやってみんな皆さんもさ、なんかメンバーのさこういう写真集とかなんか見るときってこんな感覚なんだろうなと思うんですけど、わかる、本当に可愛い、可愛いよな、本当に最高、可愛いわ。うん、最高最高、すべてが最高でした。ありがとうございました。ガチャのま叫んだけどね、最高でした。でもなんか写真集とか見ててさ、叫びたくなる感覚がわかりますよ。なんか叫びたくなるよ、そりゃ叫びたい、本当に。私もね、写真集を出すことが、ね、目標なので出せたらいいなっていうのをずっと思っております。で、そしてなんとなんと実はですね、こちらも遅れながらゴチャでね、一緒だったわちさんのね、写真集もね、買ってきたんですよ。ずっと買いたかったんだけど時間がなかったんで、わちさんの写真集も買ったんだ。風邪ひくからよ。ほんと早く写真集私も出せたら嬉しいんですけど、なかなか回ってこないので、いつか出せたらいいなとずっと願っております。写真集出したい。誰かに届いて写真集出したい。で、ちょっとバチさん、ちょっと刺激が強そうなのでちょっと隠します。バンされたら困る。綺麗なバチさんの体がいらっしゃるんですけど、おじさん買いました。本当にお綺麗なんですよ、もう顔面から。本当になんかいつもなんか会った時も本当に吸い込まれてしまうんじゃないかって思ってて、わちさんの瞳に何回か吸い込まれかけたんですけど、本当それぐらい素敵なんですよ。ちょっと見ていきます。ちょっとわちさんにもちょっとゲットしましたって連絡しよう後で。ちょっとごめんなさい、帯を外したいと思います。伊豆大島で撮ったの、あのちょっと前にあの発売でーすってあの SNS とか鳴ってて、まあ、絶対買わなきゃって思ってたんですけど、なんだか遅くなっちゃって、いや本当に顔面最強、本当にお綺麗、本当顔ちっちゃいんですよね、わちさんって。もう本当に私ゴチャのねラジオで一緒だったんですけど、実際にお会いできたのが本当に少なくて、だけど初めて会った時わちさんの瞳に吸い込まれそうになって、お顔のちっちゃさとスタイルの良さにもなんかもう全て吸い取られそうになるぐらい本当に衝撃だったんですよ。本当にわちさんお顔ちっちゃいんですよ。わちさんまた会いに行きます。スタイルいいんだよな、大人ですね、本当にお綺麗。吸い取られなくてよかった。みえちゃん初めて見た時同じこと思った。本当？本当？あのゴチャのラジオが終わって1年くらいなんですけど、ラジオが終わってもヤンガのメンバーとはなんかお仕事でね時間があったりしたらちょくちょく会ったりとか連絡取ったりしてて、全然ゴチャで出会ったなんていうんですか縁はそのまんま仲良くさせていただいてて、本当に大切なお友達ができて私は幸せだなって思っております。そう、先日
ちょっとお仕事でね、時間終わ、お仕事が終わって時間があったので、そう、ゆりちゃんとさきちゃんとココレちゃんは初で、あとねねちゃんともね会えて、めっちゃ幸せ、めっちゃ楽しかった。ココレちゃんとは初だったんだけど、やっぱね1年間リモートだったんですけど、ラジオが1年間会ってただけあって、全然初めての感じやっぱりしなくて、あ、田辺先生が推しが渋滞してるって言ってた、言ってた、あのココレちゃんとなんですけど、本当にさ、やっぱ本当に最高に可愛かったし、最高に最高でした。本当にまた遊ぼうねって言ってるので、また遊ぼうと思います。あれだけさ、金髪が似合う女の子って、心ちゃん、心ちゃんナンバーワンだと私の中で思いました。本当に超絶可愛かった。そう、ねねちゃんはね、目覚ましテレビでじゃんけんポンしてお友達ができて幸せです。これでまだ会えてないのは長野さん、中川さん、高見、そうなんですよ、そうなのよ、なかなかね、ちょっとずつ、本当にちょっとずつ、何かずつ、初めての方をね減らしていこうと思って、何人かずつ会ってってるので、ちゃんとね、そのお三方もちゃんと会えるように連絡取っていこうと思います。こんばんは、こんばんは。本当にあちさんって綺麗だな。ビって感じだね。本当にお綺麗だわ。あちさんのフェイスライン。大自然でこんなに綺麗な人間いるか。本当に綺麗だな、本当に綺麗だな。赤いドレス似合う。本当に綺麗だよね、本当に綺麗だよね。本当にママは、こんばんは、こんばんは、こんばんは。今ね、わちさんの写真集を見ています。めっちゃ綺麗だな、わちさんって。なんかめちゃくちゃ脚立みたいなとこにヒールで登ってるけど、落ちないかめっちゃ心配なんだけど、本当にすっごい体幹すごっ。私だったら絶対足滑らせてる。体幹すごい綺麗。わちさん本当に綺麗よね。大人のわちさんがたくさんいらっしゃる。かわいい、めちゃくちゃ海で笑顔なんだけど、かわいいんだけど、かわいい。お嫁さんにしたい人なの、あちさん。こんばんは、こんばんは。綺麗なスタイル、いいな。素敵や、おしゃれ、おしゃれ、おしゃれ、お尻、お尻。私のさ、このただのこの写真集を、人のね写真集を見て、お尻とか言ってる言ってる配信どうなんだろうか。本当に綺麗なんだけど、なんか私グラビア見るとき、なんか芸術みたいな感じで見ちゃうから、なんかお尻が綺麗とか
なんか美、なんかもうアートみたいな感覚で見ちゃうから、メンバーとかも私の中でもなんかアート、アートなんですよね。本当に綺麗、本当に憧れるわこんなスタイル。あら、なんか無邪気な表情も可愛らしくて、ほんとスタイル、ほんとにスタイル神がかってる。アートだよね。あ、本当にアートだと思う。本当に綺麗。本当にお綺麗、お綺麗だな。花火してる。あの写真集ってさ、花火定番なのかな。定番なのかな。花火多いよね。本当綺麗。可愛い。可愛いんだけど。なんかお風呂のなんていうの、浴槽の縁にさ、顎つけて笑ってるバチさん超絶可愛い。めちゃくちゃ可愛い。ほんと綺麗。なんかなんだろう、二次元的な綺麗さ。ほんとに綺麗だよな。ほんとに綺麗。わちさんの二重幅も最高だ。赤いんだわちさんの。よし、見ろ。うわー、綺麗。わ、どっちも最高。赤いの。え、モノネタもわちさんも公文社さん。おお、本当だ、公文社さんだ。いやー可愛かったー、最高です。あー素敵でした。よかった、やっと買えて、やっとやっと手にすることができました。最高。本当にメンバーもそうだけどさ、本当に綺麗みんな。最高でした。ちょっとあのいろいろ。ざん。イエイ。お二人に連絡しなきゃ。あー最高。めちゃくちゃ最高でした。なんか私がすごい夢中で写真集見てずっと独り言喋ってるみたいな感じでしたけど、それくらい最高でしたね。最高だったな。なんか冬場本当に口乾燥しません？びっくりするぐらい乾燥してて、なんか本当に最近はリップクリームが欠かせないんですよ。私もね、写真集出せるように頑張りますので、出せた時はしっかりと
この子の写真集出してよかったってね、出版社さんが思ってもらえるぐらいちゃんと皆さんの手元に届くぐらいのね、みんながこの写真集欲しいって思ってくれるぐらいにならなきゃね、ダメなので頑張りたいと思います。皆さんお力を貸してください。よろしくお願いします。いやーねー、ほんとに可愛かった。なんかモネタンはめっちゃ可愛らしい、可愛らしい、可愛らしさが詰まってて、うちさんは大人の魅力が詰まってて、もう最高、もうザ最高、もう超絶最高でした。本当に本当に最高だった、本当に最高でした。もうあ、もう全力の、もう全力の殿堂入り、うん、本当に最高だった、最高だった。いやよかった、やっと変えて、本当にやっと変えてよかったです。本当に買いに行きたくて、本当に買いたくて買いたくて、やっと変えたんですよ。だから本当によかったと思って、ああ素敵でした。芸術、パチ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 。 NGT メンバーもゆかちゃん、オギ、ひなたの写真集がね発売中ですし、本当になんかもうさ、同じメンバーなのにさ、なんか写真集だとまた違う魅力がさ出ててさ、なんかもう叫ぶしかないかったよね。本当にみんな最高だった、本当に最高だった、うん、サインももらったし、もう満足です。最高でした、もう満足です。はい、満足です。全力で。コンサート期間中にできなかったこと徐々に消化してる感じ。そうね、確かに確かに、そう言われたらコンサート中結構バタバタしてたので、なんかいろいろできてなかったことだったりを今いろいろね、写真集買いに行ったりとか、ちょっとのんびり期間ですね。今のんびりちょっとしております。はい、私もね出せたらいいな、いつか。あの今発売中の2022年の NGT48 の福袋 あの個別の3種類あるんですけど、3種類のバージョンの中にもなんか本当は座右の銘を書かなきゃいけないんですけど、座右の銘無視して自分の願望を書いたのであの願望を書いたので、ぜひ皆さんお家に貼ってください。お家にお迎えしてくださった方は、本当座右の銘書いてくださいって書いてあったんですよね。なんかでも目標でもみたいな感じで書いてあったから、あ、じゃあ自分の目標書こうと思って書いたら、なんかちょっとあのなんか提出した時にマネージャーさんがこれ大丈夫かなみたいな言ってたんだけど、そのままね使っていただいたのでだからいいかなみたいな、いいかなみたいな感じです。座右の銘皆さん何ですか？そう、まなちゃんはね、そう座右の銘って書いてる、その場にいたのでね、そのエピソードは知ってるんですけど、面白いよね。まあ座右の銘書いてくださいで座右の銘でもいいと思いますけどね個性があって、うん、あ、田辺先生写真集出させたい本当に出したいんですよ、本当に出したいんですよ、本当にちょっとね、
ったら幸せだなと思います。優しい先生。優しいです、本当に。グラビアの仕事もまたできたらいいなって思うので、ぜひどこかで聞いてくださってる皆さん、お待ちしております。誰かに届け。届くのかな。ナルミアル写真集全集中。お、上手だね。ねえ、いつか出せたらいいな。海外に届いたりして、それはそれですごい。なかなかね、すぐに叶えられるようなことではないんですけどね。声に出していくことは大事だと思ったし、やっとやっぱり声に出していきたいって思ったから、あの前 SNS でね、写真集出したいって言ったんですけど、写真集出せるようにこれからも NGT48 頑張っていきたいと思います。男装はちょっと生写真で見納めでお願いします。だからあの、もしよかったらハッシュタグならみはる、ハッシュタグ NGT48 でいろいろなんか誰かに届くように皆さんも SNS でなんかね、発言してくれたりしたら、もしかしたら一つ一つの声がね、大きな力になるかもしれないので、よろしくお願いします。ダンスを良かった、それは嬉しい、ありがとうございます。すごい携帯がブーブーになってる。ツイッターで拡散します、ありがとうございます。ね、皆さん結構なんかね、SNS で私が告知したらさ、リツイートしてくれたりとか、なんかツイートしてくださったりとか、ありがとうございます、本当に嬉しいな。みやちゃん、平瀬すずさん似てるってよく言われない？いつも似てる。恐れ多いし、言われたことないかも、初めて言われました。そんなそんな、メンバーに撮ってもらって勝手に勝手にあの自作で出します。自作で出します。ウユニ塩湖でとりあえず撮りたい。ウユニ塩湖は本当に生きてるうちに行きたい場所ではあります。本当に本当に行ってみたい、本当に綺麗だから。そう、まさかの実費出版、津軽海峡。津軽海峡はまさかの荒波かもしれん、荒波かもしれん。こんばんは、こんばんは。実費バロとね、実費ちょっとお金貯めなきゃいけないですね。マグロと一緒に、マグロと一緒に面白い。香川に日本のウユニ塩湖と言われるところがあるらしい。にょにょ？調べてみよう。香川県、香川県、香川県、あ、間違えた、県ウユニ、間違えた。お、本当だ、なんて読むんだろう。
秩父ヶ浜っていうとこだって。わあめっちゃ綺麗。わあすごい素敵、素敵だね。本当に日本中知らない場所がたくさんなんだろうな。めっちゃ綺麗、素敵。ハッシュタグならみはるの写真集が見たい。え、それ最高ですね。ぜひぜひハッシュタグつけて SNS で投稿してくれたら、皆さんのね一つ一つの投稿が誰かの目に留まってくれることもあるかもしれないし、ぜひよろしくお願いします。嬉しい、それにしよう。ハッシュタグならみはるの写真集が見たい。いつかね叶ったら本当に皆さんのおかげですね。ありがとうございます。今度つきます、ありがとうございます。ことあるごとにハッシュタグならみはる写真集みたいでツイートする。ありがとう。こんばんは、こんばんは、こんばんは。待って、もう11月、今日何日、11月の19日でしょ。待って、大変なこと起きてた。今年も終わる、今年も終わるんじゃない、みんな今年も終わるんじゃない、みんな知ってた。ゴロ頑張ってね、ありがとうございます。そんな明日は土曜日、 UX さんの丸取りアップ NGT48 なるみはるゴルフ始めました。27日がね集大成の日なんですが、明日も放送していただきますので、ぜひお見逃しなく、よろしくお願いします。本当にちょっとでもね、ゴルフ本当にゴルフ楽しくて、私もずっとね続けていきたいなって思ってるので、もしね見て一緒に楽しいって思ってくれたり、またやろうって思ってくれたりしてくれたら嬉しいし、ゴルフの楽しさがね伝わってたら嬉しいなと思います。本当残り少ないので、ぜひぜひ見てくれたら嬉しいなと思っております。お願いします、見てね。あっという間だよ今年も。あっという間だ、見てください本当に楽しいゴルフでも、めっちゃ悔しい、楽しいと悔しいが混ざる競技ですね。でもこんなにアイドル始めてからめちゃくちゃスポーツに夢中になるっていうことがなかったから、なんかこんなにね楽しくてさ夢中になっちゃうゴルフに出会えたのが本当に嬉しかったなと思います。ぜひ皆さんも一緒にゴルフ始めましょう、続きましょう。私もゴルフ続けていきたいと思います。みはるのハートにもず落とし、もず落とし、みはるのハートにもず落とし、合ってるんですかね、もず落とし、深い、そう深いからね。ゴルフ部作っちゃう、ちょっと部員が少ないからな。全然香りママともいつか回れたら、そうね、香りママもねゴルフお上手でお好きな、そんなので。新しいキャッチフレーズ、新しいキャッチフレーズできちゃった。
氷溶けちゃう。なんか乾燥するからさ、加湿器置いてるんだけど、加湿器のおかげでいつもより乾燥してない気がする。こんばんは。こんばんは。見てくれに来てくれてありがとうございます。もう1時間経った。早いですね。もうちょっとおしゃべりしたらやめようかな。やっほー。加湿器でしょ。あ、ちょうど見てくださってる皆さん、ただいま NCT48 なるみはる2022年の B1 サイズの特大カレンダーと A4 サイズのクリア仕立てのカレンダーと、あと2022年の福袋3種類と、あと人生で最初で最後の断層の生写真が発売中でございます。もしよろしかったらご検討ください。もしよかったらご検討ください。いろいろね、立て続けに発売だとなんだかなんだか追いつけなくなっちゃうと思うんですが、もしよかったらオフィシャルのショップ、オンラインショップですね、覗いてみてください。よろしくお願いします。あ、そうだ、間違えた。福袋今日で終わったか。あ、13時で終わったんだった。ごめんなさい。福袋はもう受付終了でした。失礼いたしました。そうだった、ごめんなさい。13時終了です。福袋以外ですね。よろしくお願いします。こんばんは。こんばんは。車のリアに貼ろうかな。ぜひ。本当に全力の断層を受け止めてください。福袋3種全部買いました。ありがとうございます。特典もね、たくさんなので、ぜひぜひ楽しみにしてくれてたら嬉しいなと思います。ということで、そろそろ終わろうかな。私は録画した最愛を見なきゃいけないな。それではそれでは、ピッじゃん。皆さんの今日壇上に上がってくださった皆さんを呼びたいと思います。13位が M モタとピオさん、12位がマーリーハルさん、11位がシロウケンさん、10位がワンワンさん、9位がパラパラさん、8位がブンちゃんさん、7位が西圭さん、6位がハチアット NCT 推しさん、5位がコマネコマニアのジンさん、4位がシジュウカラさん、3位がマサさん、2位がカズちゃまアットピオさん、1位がピョーリンアットピオさんです。見に来てくださった皆さん本当にありがとうございました。あ、なんか変な人と田辺先生もありがとうございました。本当に見に来てくださって、ということで皆さん夜の大切な時間にお付き合いいただきありがとうございました。そして今週一日本当にお疲れ様でした。本当に皆さんお疲れ様でした。明日は土曜日、日曜日とお休みの方も、学校の方も、お仕事の方も頑張りましょう。おやすみなさい。ゆっくり寝てね。バイバーイ。夢で会いましょう。夢で会いましょう。